はい、皆さん毎度です。マッドです。またこのシーズンがやってまいりました。表彰式の特別編ですね、番外編と言いましょうか。こちらの方は来年とかの復習のためにいつも記録を残すようにしております。表彰台ですね。ビアコチャプター名物はこの BGM が結構私好みです。この日はガンズ&ローゼスの、曲でした。ボンジョイも流れてました。90年代の MTV というイメージですかね。表彰式が始まります。なかなか厳しい戦いとなりましたね。今日釣ってこられた方54名の参加やったんですけど16名でした。54名中16名ウェインと。正直3割ぐらい。私の方はその38名の方に入っている感じですね。ちょっと前まではね、結構魚触れてた方もたくさんいたみたいなことを桟橋でも聞かせていただいたんですけど、ちょっと今日隙間が変わったんかなという部分になってしまいました。まあ冷え込みの影響と思ってます。はい、第6位日本です。あ、6位ですね。一番こう悔しいというか腹立つというか心中おもんぱかるとっていう。初めてのお立ち台です。5位ですね。ウェイトの方が 3180g。 福木さん、なんと6位と 10g 差です。はい、続きまして第4位です。ウェイトの方が 4250g。 日本ですね。西堀さん、おめでとうございます。日本で 4250g です。あれ、こいつ、いやいや彼は、はい、言ってますね。ウェイトの方が 4340g。 これ1本ですね。なんと1本です。はい、59.5 でした。もうちょっとで6もあるっていう。かなりいい魚です。坂本さん、おめでとうございます。こんな1本が来ると手が震えますよね。こちらからリミットメイクされてません。3本です。3本 5660g。 鈴木さん、おめでとうございます。またかいなこの人って思ってました。すげー。本日のウィナー1位は知りませんでした。この時なんかビアポらしい魚を見させていただきました。3本ウェイトの方が 6200g。 おめでとうございます。すげー。朝タックルチェックで同行者にサインをもらいました。いつも私がサインすれば皆さん上位なんですけど、今回は逆でしたね。あ、コメントが始まりますね。これがいつも楽しみです。日本取れましたね。はい、どこでどういう風に何をいつどのタイミングで場所はですね、場所は卸もだそうです。沖側の、はい、上がったとこ下がったとこ真ん中。真ん中、穴の壁で、はい。ダルアーは、ミドスト。チビアダーのミドストだそうです。ウォーターメロンとプロブルーのツートンカラーですね。なんかタイミングとかありましたか。時間が10時、11時前後ぐらい、はい、とりあえず最初は続けることに意義がある、まあ、去年の秋から全然釣ってなかったそうで、はい、お願いします。ありがとうございます。初バスだそうです。はい、第4位西尾さん、日本4キロ超え、この少年は私と同じマリーナです。どこで釣りましたか。はい、お疲れ様です。はい、今日は基本的にずっとおごと大きいと思いました。はい、おごと大きいの、ミド。そういや、ここに浮いてたなと後で気づきました。あ、浮いてた、ここかと思いました。ただそこにずっとバスがいるっていうのはもうプランの段階で分かってたんで、
もうその入り江と全部回ってってって感じです。これは売り出しも新芽的な。そうですね、新芽です。他にも見つけてたんですけど、はい、ただ他のところのやついるんですけどなかなか食わなくて、でその応答のやつだけが口使うみたいな感じだった。であとはもうずっとプランの間にいるところだけ見つけといて今日全部回ってたから。ああ、なるほど。それ使ってたリグワンと使ってたのは、ビオーラ4の、使ってました、ビローラ41ビドスト。これはバイト数はどうでした？バイト数も2倍です。はい、もうあった分をなんとかかけれたっていう感じですか？そうです、はい、はい。時間帯とかもなんか時間帯は、まず1本目が朝1度目。朝1度目はい。で、1本目が、結構ギリギリの、こっち向かってくる10分前ぐらいおで、タイムスコープ映ったんで、ちょっとまあ、一応やっとこうと思って。ということは、私が見たときは、最初と最後だけずっとノーバイトだったのを我慢してたっていうときなんですね。なんとかいけたっていう感じ。はい。はい。また次戦も頑張っていただけたらと思います。はい、はい、おめでとうございます。大きな拍手お願いします。彼は最近マリーナでよく会うようになったので。おい、良いやん。おめでとう。やるやん。可愛くないぞ、お前。まあ、可愛くないですよね。こんなね、上位に入られちゃたまりませんよ、こっちは。一生懸命やってるのに。かなりいい魚でしたね。1本で 4340g。かなりもう、パンパンのいい魚でした。どちらで最後に来たので、はい、ちょうどね時間が1時前ぐらい。あらら、なんか帰り間際にかけてる人がいたというのは聞きました。この方だったんですね。ちょうどね東側のアウトサイドのちょっと内側くらい、はい、もう1回、はい、2時ぐらいですかね。また元に戻って、はい、でアクティブターゲット映ってる魚をとりあえずダウンショットはワームとか重さとか OSP の HP シャッド OSP の HP シャッドだそうです。ダウンショットあまり動かさないというのが肝だそうです。1.8 まあ軽めの分で手にアクション入れずにもうナチュラルにまあもうそのワンバイトで考えたらこの時期は大体そこで触れてたことも多いめっちゃ当てずっぽです。当てずっぽ当てずっぽで釣られましたね。一生懸命やってたのにね。ね、まあ、いろんな日頃多分いい行いがあったと思いますので。ありがとうございます。はい、なるほど。はい、おめでとうございます。大きな拍手お願いします。はい、まあ、鈴木さん、ここからもうリミットの、はい。いやー、この2、1はやばいっす。この2人はやばいです。はい、しょっちゅう鈴木さんにインタビューさせていただいてますので。はい、そんなことないです。いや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 、去年全然だった。もうね、掘り葉掘りよろしく。はい、まあ、昨日ちょっとプラ入って先週が出れなかったので、2週間前かなの情報で昨日プラした感じ、まあ、そんなに大きくこの方は毎週見ます。動いてて欲しい。向こうも思ってるかもしれませんが私も毎週見てます。で結局もう2週間前の感じで回って、まあ、ベイトの多いようなところでバスが極力映る、はい、まあ、西岸のアウトサイドの、まあ、パチですね、はい、それをやってたんですけど、まあ、今日朝から、行こうかなと思ったんですけど南風ちょっと強かったんで、はい、まあ、風の当たってるところにちょっと刺してたらなと思って、西岸のシャロー、はい、まあ、2メーター切るようなところのちょっとした、地形変化そこで、1本カバースキャットで釣って、はい、でそこからもうずっと、12時ぐらいかな12時ぐらいまでもうバイトなくて、で一番ちょっと雰囲気あった自衛隊の沖、はい、自衛隊ってるとこあって今日行ったら全然おらんくなくて、でベイトだけは残ってたんで、まあ、回ってくるかなと思って、ま、待ってたんですけど全然ダメで、もう最後1時間ちょっとぐらいのタイミングで、もうやるとこないんでシャローカバー、はい、シャローカバーを打つ釣りに切り替えて、2本、はい、1本が2500ぐらいかな、
まあ、ラッキーでしたね。もう最後本当もうやるとこないぞっていうぐらいになっちゃったんで、まあ、西岸と東岸のシャローの、ベジテーションをフリップして、どんだけ引き出しあんねんって思いました。あんまり僕はそういうイメージがなかったんですけど、何でもシャローですね。そうですね、もともとシャロー好きで、いやなんで今日はもう釣ったの全部シャロー、なんて8メーター、ね、浅いとこはもう50センチぐらいのプッシュで、ちょっとまあそういうとこにいるやつ結構ナーバスなんで、あのネコリグを打ちました。おうおう、ネコリグをあの P の2号とか、まあ、パワースピン、はいはい、ちょっと強めのタックルで打ち込んで、もうシェイクで釣るっていう、ちょっと結構ややこしいとこに入れてる感じですね。それで、2本釣ってリミットです。ネコリグはちなみにいるわ、今日あの闇で釣ると、闇の 4.5、何グラムか、 2.2 か 2.2 か 3.5 かどっちか、ちょっと重め、ちょっと重めですね、やっぱり風があったんで、はい、で P が太いんで2号でやってるんで浮いてきちゃうんですよね、軽いと。結構重いですね。そう、そのギリギリのとこをやっていく感じで、はい、やりました。はい、今日ほなバイト数はもう3バイト3バイト数、いやギリギリですね、素晴らしいですね、パーフェクトということで、はい、ほな大きな拍手お願いします。はい、本日のウィナーですね。さあ、これまた同じマリナの6000超えましたね、6000の方です。はい、笹井さんもう好きなことを指導するような、いやいやいや、言っていただけたら、とりあえず、昨日フラー回って魚があのいそうなところだけ、チェックして、まあ食うか食えへんか、あの反応だけ見て全域見て回りました。で、反応あったところだけ今日回る、この方も練習熱心です。下の北の方行ったら、まあ、結構戦団になってたんです、はい、まあその間をすり抜けて行ったらやりたいところが空いてたんで、はいはい、まあ、あの近くのボートさんに声かけていいですか、はい、っていうことでどうぞっていうことやったんで、はい、ミドスト、ファーストエネミースティック4インチのリバースからの、はい、新カワ 2.2 グラムを入れると1投目から1投目1投目はい、はい、来てくれて、でからあのちょっとだけほんまに小移動、まあ、10メートルぐらい移動して、この方よく朝一釣るんですよね、ま、そんなことってあんのかなぐらいな、こう釣れたんで、かなり気が楽に、そうですね、でちょっとボートが結構寄ってきちゃったんで、ただまあ練習の成果でしょうね。でそこからランガーしていって何箇所か打った後に、次入ったのが卸物南の方にある春節の穴、深いところの穴に結構バスが映ってたんで、はい、こいつら食うんかなと思ってやってたんですけど、はい、何やっても食わず、うん、でちょっとした反布みたいなのがこう穴の底にあったんですけど、はい、でそこに、C4 リーチの 3.5 グラムのダウンショットを入れて、はい、そこの半分のところに引っ掛けてちょっと放置してたら、はい、ウィート持ってってくれて、そこでリブとしました、はい、その時点で大体10時ぐらい、いや小技がうまいですね、はい、でもうとりあえず揃ったんで気が楽になったんですけど、そこからリープホールも見に行ったし、はい、また何箇所か下ろしも見た後に最後に、また朝釣ったところに入りました、はい、でバス減ってたんですけど、結構まだボトムにちょろちょろ映るなと思ってやってたら、また最後に一本、それはちょっとあの入れ替えならずならずやったんですけど、はいはい、で結局4本で5バイトのフォーフィッシュっていう感じでしたね。はい、もうその上の部分を足し算したら6キロが良かったっていう、そうですね、はい、素晴らしいですね、厳しい中で、はい、以上です、はい、なんか気もありますか、ボトムにこううろうろしてるやつよりこうなんていうんですか、ね、こうちょっとした半歩であったりとか、こう駆け上がってるところの上にいるような、これちょっと何言ってるか分かんないです、私にはちょっとなんか息ありそうやなみたいな、そういうやつばっかりを狙っていきました。ボトムべったりとかはあんまり食わへんかなっていう雰囲気、結構深い
とかやったらもう10メートルぐらいでも結構映る。まあ見てるレベルが違うかなという感じがしましたね。そうですね、食わないことはないんでしょうけど、なかなか来てくれないっていう感じ。まあ多分これからね、気温も上がって季節も進んでいくと、そういう魚がどうなるかというところですね。はい、以上です、はい。はい、ありがとうございます。なんか皆さんもう一回大きな拍手をお願いします。いやでも皆さんよく古城で見る方ばかりなので。あ、なんかもらいに行ってますね。今勝さんありがとう。で龍儀さんのバッグをもらいました。来てよかったです。高橋さん。ということで今回も終了しました。皆さんはひょっとしたら装備がいいからとか、魚探がいいの積んでるから釣れるんだと思ってる方もいるかもしれませんが、そうではありません。皆さん毎週なぐらい湖上で見かける方ばかりです。ということで、好成績は1日してならずです。ということで私もまた頑張ろうと思います。ではまたフィールドでお会いしましょう。シア。Yeah.